こんにちは皆さん。チベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックフェルと申します。チベット、ダライ・ラマ法王、そしてシチエに関する1週間のニュースをお送りします。それで、まずヘッドラインを見ていきましょう。出席大臣は、初めのインド訪問中の政府の関係者らと面会。裁判せずにチベット人作家が2年連続中国刑務所に拘束。戦争委員会は当選された議員らへ検証にのとって宣誓する要請。デンマークの中国大使はチベット抗議を直面。カナダとともに43カ小国チベットに対する懸念を訴え、インドチベット連携事務局は国際難民費でチベット人の回復力を祝う。ニュージーランドのチベット人コミュニティおよびオーストラリアチベット社芸部はダライ・ラマ法王86歳のお誕生日を祝う。ニューデリーを拠点とする3日間の初めの公式訪問で、ペンバツリン出席大臣はインドの政府関係者らと対談し、意義のある面会だとニューデリーダライ・ラマ法王代表部事務所のヌルプ・ドンジュン代表はチベットテレビとのインタビューで述べました。2年前、2019年7月、中国当局に逮捕されたチベット人作家であるロプサン・ルンドゥは、いまだに裁判にかけらず事務所にいます。報告書によりますと、ロプさんが教師として働いてた民間教育センターで禁止された教材をまだ用いているとした疑いで、元総領知識人、そして作家である彼は2019年6月に拘留下に置きました。中国政府に対する2008年のチベット抗議の際、彼はチベット人同士の監視をレコードするため、チベットの数多くの地方へ訪ねたと知られているほか、何冊もの本を発行し、オンライン記事を書いた履歴もあります。チベット亡命議会の進行中の行き詰まりを訴えるとき、ワンドゥーツリン・ペスル選挙委員は当選された議員らに向かってチベット亡命政府の検証にのとって就任するようアピールしてきました。先週金曜日、選挙委員会による記者会見で発行された5点解明においては、チベット検証に規則した通り、残りの22名の議員らが暫定議長の前に就任を誓う後、すぐに議長、副議長の選挙を執行する心構えを表明しました。先週金曜日、ファンテ中国のデンマーク大使は中央コーペンハーゲンの会場の外で抗議活動を直面し、しかもデンマークのチベット市民連盟は対中国批判協会と連携してチベット、東トルキスタン、香港、そして中国本土での当局の断続的鎮圧に対抗する意外なデモンストレーションを催しました。新規中の第47期セッション国連規約人権委員会で、カナダは44カ小国の代わりにチベット、東トルキスタン、そして香港における悪化しつつある人権侵害へ懸念を表す国家間の共同文書を宣伝しました。Credible reports indicate that over 1 million people have been arbitrarily detained in Xinjiang and that there's widespread surveillance disproportionately targeting Uyghurs and members of other minorities. We continue to be deeply concerned about the deterioration of fundamental freedoms in Hong Kong under the national security law and about the human rights situation in Tibet. 4つの国連の地域的グループである東欧州、西欧州、ラテンアメリカおよびカリブ海、そしてアジア太平洋などに属する44カ小国の主要なのはオーストラリア、カナダ、チェコ共和国、ドイツ、イタリア、英国、そして米国であります。国際難民費を記念し、インド・チベット連携委員会は難民を対象とした国連の規則と相合いのインド政策を詳しく述べる特殊オンライン対談は開催しました。まだこのイベントは世界で平和及び幸せのために努力し続けてきたダライ・ラマ法王の
長期的ビジョンに多くのインド人関係者が称賛し、亡命チベット人コミュニティはインドの家族の一部だとされた上、チベットの大義、そしてチベット人コミュニティの福祉のためにだんだん支援していくことを確保しました。チベット人は仏教徒の知恵や国民の価値観を保護・促進してインド社会のファブリックはより豊かさせるチベット人の貢献もハイライトされました。先週金曜日、チベットの伝統的陰暦によるチベットコミュニティ入荷するオーストラリアはオーストラリアチベット社芸協会と連携してダライラマ法王の86歳のお誕生日を祝い、賓客のカルマ神芸大王は世界平和及び宗教間の調和を構築しようとダライラマ法王の絶えず広大な貢献を含む法王ご自身の人生、そして遺伝として法王の遺産の展覧に触れて語り続けました。それから小学校による伝統的チベット教育、そして演技も展覧した祭典に相ついてメンバーらが伝統的社芸競技にも参加してきました。今週のニュースはこれで以上です。皆さんご視聴いただきましてどうもありがとうございました。